今日はお天気だいぶいいので、私たちはこれを晴れと言いますがこんな感じなんですけどね、こうなってれば晴れです、新潟は晴れですが除雪作業すごいですね。山の斜面にこうやって作業されてる方もいらっしゃいます。